紹介お願いします。クランです。年齢教えてください。仲いい人にしか教えないので秘密です。3ポイント教えてください。お散歩でもよーく響くめちゃくちゃでかい声。自分を猫に例えるとどんな猫ですか？ツイッター映えするような猫、黒猫です。最後に一言お願いします。嫌なことがあっても私が笑い飛ばしてあげます。なのでぜひ辛いことがあっても楽しいことがあっても会いに来てください。待ってます。ニコザクラファミナーさんお待ちしております。